見てる感じがするね。もうあなたのことが分かってるからいいんだよって言うしねって。リッツ・マングローブさん、女装家として独自の視点からの言葉で今テレビで大活躍しています。子供の頃からアイドルに憧れ、念願の歌手デビューも果たしました。街の明かりがとても綺麗ね。ダンシングクイーンがなんと時報のように1時間しかかかるのか、普通の男の子で全員がダンシングクイーンになるというか、工藤静香さん、42歳。ミッツ・マングローブさん、37歳。二人の自分探しの人生には、どんな音楽が流れていたのでしょうか。ミュージック・ポートレイト。心に残る歌を通して、二人の人生の軌跡を見つめていきます。工藤さんは1970年、東京で日本料理の板前の父と美容師の母のもとに生まれました。初めて覚えた歌はお父さんのお店で流れていたこの曲でした。ちょっと引っ張って歌うと思うんだけど、多分こういうところから来てるの。これがね、一番最初に